今回はだるさ倦怠感の解消方法です。こんにちは、パク先生です。皆さんこんな症状ありませんか？毎日なんとなくだるいと感じる。睡眠は取れているけど倦怠感が抜けない。体が重い気がする。休みの日は一日横になっていたいと思うことが多い。頭がぼーっとする。などの症状です。思い切って医療機関を受診しても特に異常はないと言われる。挙句の果てにはストレスが原因の精神的なものではないかと言われ途方に暮れてしまう。実は最近こういった症状を訴えられる方が非常に多いんです。あなたのその症状、もしかしたら自律神経の不調が原因かもしれません。先ほど言った体のだるさ、倦怠感の他に頭痛、動悸、息切れ、不眠、めまいや立ちくらみ、体のほてり、理由もなくイライラしてしまう。最近怒りっぽくなってきた。これらのことが一つでも当てはまれば自律神経の不調によるものの可能性が高いです。今回はそういった自律神経の不調から来る全身のだるさ倦怠感を体のある一つのポイントに着目することで劇的に改善させるセルフケアをお伝えします。人によってはやった後すぐに体のだるさ倦怠感から解放されるようなかなり即効性の高いセルフケアになります。ぜひ最後までご覧ください。今回は自律神経の不調によるだるさ倦怠感を体のある一つのポイントに着目することで改善させます。結論から言います。そのポイントとは胸郭です。胸郭というと聞き慣れない言葉だと思いますが、ざっくり言うとこの辺りの肋骨を含めたいわゆる胸部になります。具体的には肋骨、正面についている胸骨、後ろの胸椎を合わせて胸郭と呼びます。それではなぜ胸郭にアプローチすることでだるさや倦怠感が改善されるんでしょうか？それは胸郭が呼吸と密接な関係があるからです。呼吸によるガス交換を行う臓器は皆さんご存知の通り肺で行われます。肺は胸郭の中にあり、胸郭の動きが悪くなると当然ですが肺の広がりが制限され呼吸は浅くなります。呼吸が浅くなることで息苦しくなることはもちろん自律神経にも多大な影響があります。自律神経は交感神経と副交感神経からなり、内臓や血管などの働きを自動的に調整する役割を果たします。わかりやすく言うと交感神経は車でいうところのアクセル、副交感神経はブレーキで、2つで全身のバランスをとっています。呼吸が浅くなると交感神経が優位になり、自律神経のバランスが崩れていきます。実は冒頭でお話しただるさ倦怠感やその他の症状はその影響から来るものなんです。今回は胸郭の動きを改善することで深い呼吸を取り戻し自律神経を整えるセルフケアをお伝えします。胸郭の動きを改善するためにポイントとなる筋肉があります。肋間筋という筋肉です。文字通り肋骨の間についている筋肉です。この筋肉がガチガチに硬くなることで胸郭が広がりにくくなってしまい呼吸が浅くなってしまうわけです。ということで今回はステップ1、皮膚を動かしていきます。ステップ2では肋間筋を緩めていきます。ステップ3は胸郭のストレッチです。以上の3つのステップでやっていきます。まず今の呼吸の状態を見ておきましょう。このままゆっくり深呼吸してみてください。この深呼吸の感じ覚えておいてください。1つ目のステップは皮膚を動かします。胸郭の動きが悪くなっている方の多くは胸部の皮膚も硬くなっている方が多いんです。皮膚の動きが悪いとステップ2以降のアプローチの効果が出にくくなります。しっかり動きを出していきましょう。やり方は非常に簡単で、この肋間筋の上の皮膚を指でつまんで動きを出していきます。人によっては動きが出にくい場所や痛みが出る場所があると思います。特にこの上部大胸筋周囲の皮膚張り付いている方が多いです。重点的に動きを出していきましょう。下の方の肋間筋の上の皮膚もしっかり動かしていきましょう。時間は30秒から1分を目安に皮膚を動かしていきます。反対側も同様に行っていきます。2つ目のステップは肋間筋を緩めます。肋間筋はその名の通りそれぞれの肋骨の間にある筋肉です。肋間筋が硬くなると当然胸郭の広がりが悪くなります。しっかり緩めていきましょう。これもやり方非常に簡単です。このように腕を上げた状態で肋骨の間に指を沿わせて緩めていきます。内側から外側に移動させながら硬いところがある方は重点的に緩めていきましょう。上部の肋骨に関しては表面に大胸筋という大きい筋肉があるので分かりにくいと思いますが、
できるだけ肋骨の間を探しながら緩めていってください。コツとしては初めから強く押しすぎないことです。軽く圧を加えながら肋骨の間を見つけたら徐々に力を強めていってください。これも力加減は痛気持ちいい程度を目安にしましょう。肋骨は左右それぞれ12本あります。この間の肋間筋をしっかり緩めていきましょう。時間はだいたい30秒から1分を目安に行っていきます。左も同様にやっていきます。3つ目のステップは胸郭のストレッチです。やり方は両手を頭の後ろで組みます。腕を開きます。その状態から3回大きく深呼吸します。次に右の胸郭のストレッチです。体を左に倒していきます。この時に右の胸郭が伸びるのを感じてください。反対に左側の胸郭は縮むので、それもしっかり意識しましょう。そこから大きく深呼吸していきます。5回です。その時に右側の肺にしっかり空気が入っていくのを意識するとより効果的です。こんな風に肘が閉じてきたり、体が曲がってくることがないように注意しましょう。はじめはなかなかお伝えしているような姿勢難しい方もいると思います。できるだけお伝えした姿勢に近づけるようにやってみてください。続けていくことで徐々に可動範囲広がっていきます。左も同様です。右に体を倒して左の胸郭が伸びて、右が縮んでいる状態を意識しましょう。深呼吸5回です。左の肺にしっかり空気が取り込めているのを意識しましょう。セルフケア後の呼吸の状態見ていきましょう。ゆっくり深呼吸します。いかがでしょうか？最初の状態と比べてより深く呼吸ができていると思います。それからいつもより姿勢が良くなっているのを感じることができたら大成功です。今回はだるさ倦怠感を改善させるセルフケアについてお伝えしました。改善の鍵は自律神経のバランスを整えること、そしてそのために胸郭の動きを改善し深い呼吸を取り戻すことでした。セルフケアは継続が命です。継続することで胸郭の大きな動き、深い呼吸が定着しやすくなります。皆さんお忙しい日々を送ってらっしゃると思いますが、ぜひ1日1回でもいいので続けてみてください。本当に体変わってきます。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。